なひとときですよね。ところで、アリサさん、どこに行くの、夏休みは？私は、ハワイに行くわ。いいわね。ところで、あなたは？私は、宇宙。スケールでかっ。ティアラチャンネル。はい、ということで、今回もフライングタイガーさんで購入したゴージャスなバッグを紹介していきます。それがこちら。おしゃれなカフェをイメージさせるようなバッグです。アリサのはイチゴタイプ、ヒナのはチョコタイプ。普段私たちがお出かけするバッグの中身を紹介していきます。このバッグはヒナちゃんとおそろちで買いました。まずはアリサのイチゴタイプから。キラキラしてるね、結構。で、金のチャーム、チャームがついてます。チャーム、チャーム、チャーム、ストローがあります。赤いストロー、うん、似合うね、これ、うん、紹介していきます。いただきますじゃーん、たくさん入ってる。まずは、じゃん、ウォーターリップです。お出かけの時には必要だよね。ね、必要。ご飯食べたらとかいいね。結構ね、気に入ってるよね。次は、じゃん、グロスです。おー、これはコーラルピンクだから色が赤くもないし、薄くもないっていう、あー、ちょうどいい色。いい感じ。次は、じゃん、アリサの大好きなユニコーンの人形ぬいぐるみぬいぐるみです。こうやってかけれます。キーホルダーめっちゃカラフルだね。レインボー、ね、毛がモシャモシャして気持ちいいです。気持ちいい、ふわふわ。空飛んでそう。次はじゃん、またモシャモシャの。これは財布です。財布で、この中身にはイヤリングと、うん、イヤリングとお金が入ってます。こみこみや。そしてじゃん、こちらの100均で購入した櫛と鏡がついてあるものです。お、チョコレート型だね。チョコレート型で、可愛いです。いちごミルク、うん、いちごミルク、おそろい。で、最後はじゃん、あゆさんのおすすめの日焼け止めです。これはスプレーでこうやってふーってして伸ばしたらジェルみたいな、結構伸びてとてもおすすめです。ゴージャスね、ゴージャスね。金色や。以上です。ティアラチャンネル。次はユナがこのバッグを紹介していきます。チョコレートです。チョコレートタイプ、うん、I love チョコレート。で、このちょっと色が違う、うん、こっちはなんかゴールドで、こっちは黒系のゴールドみたいな、ほんとチョコっぽいよね、うん、チョコのような、チョコのようなバッグ。で、ストローが、さっきアリサちゃんはピンクだったけど、赤、これはチョコ色ね、うん、茶色。アリサ首ちゃんみたいな。じゃあ中身を紹介していきます。一つ目。使っているはやか券です。このなんかみんな見たことあるかな、スシローでもらえるだっこ寿司のカード入れです。2つ目、うん、あやせちゃんってそれリップが、リップを入れています。ほんと必要です。必要なのよ、私には。唇が乾燥しないでね、うん。で、3つ目、はい、日焼け止めです。おお、はいはい。これスライムの匂いがするもん。スライムの匂いがね、めっちゃするもん。4つ目、携帯。ピンクで可愛い、うん、チョコピンク、なんかピンクが多いね。はい、主任さん、5。5つ目、UI セールで買ったあの鏡、10円の。10円 ?10 円だよ。10円。安い。恐ろしい。かわいいね、ピンクで。
上だそうです。以上です。ということで今回はフライングタイガーさんで購入したゴージャスなバッグとバッグの中身を紹介しました。このバッグを使えば夏休みゴージャスに過ごしちゃうかも。